飛び地。どうもどうもこんにちは、鳥部あかねです。そして皆さん、飛び地ってご存知です？行政区域があって、そこのハードルとともにポツンと同じ行政区域があるのをよく飛び地って言われてるんですけれども、大体ある飛び地っていうのは、ある市町村があって、その一部だけが飛び地になってるパターンが多いですよね。で、日本で唯一、村丸ごと飛び地になっているところが一箇所ありまして、それが和歌山県北山村になります。和歌山県北山村は和歌山県の東室郡、和歌山県の中でも南最東端にある村なんですけれども、この村が結構面白い村でして、今回そこ行っていきたいと思います。それでは行きましょう。レッツゴー。今走っとる道が三重県道34号七色橋線になります。今いるのが三重県熊野市なんやけど、この熊野市方面から北山村に向かおう思うたら、国道309号線からの国道169号線七色ダム経由。で、三重県道34号七色橋線。今走っとる道ですね。で、3つ目、三重県道和歌山県道52号美浜北山線。で、4つ目が国道169号線から遠回りして、奈良県道229号上池原下桑原線からの不動バイパスの4つのルートがあります。で、この4つのルートなんですけれども、先に話した3つが結構細い道でして、あんまり写真集におすすめしづらい道。で、最後の1本が遠回りなんだけど、結構広い道になってます。今回覚悟して走ってきとんで、このままこの道走っていきたいと思います。いやいや、言うても今走ってる道広いやんって思うじゃないですか。それが急に、ほら、急に道狭なったでしょ。こんな感じで道が狭くなったり広くなったりするんですよ。で、ある程度住んだらもう狭い道しかないです。で、ここの道そこそこ交通量ありまして、で、というのもこの道走って、そこから不動バイパスの方入っていくと、下北山、上北山方面ですとか、そもそも北山村ですとか、そういうところのアクセスルートになっているので、ぼちぼち車が通るんですね。なんで、すれ違いもそこそこあるんで、なんで、まだ慣れてないなっていう方は、遠回りしてでも行った方がいいんちゃうかなっていうふうに思います。とりあえず今から引き返すことできないんで、そのまま頑張ってドライブしていきます。熊野市は上川町に入りました。ここは那智黒石を今現在も採掘している唯一の町なんやね。1954年合併して、今現在の熊野市の一部になりました。実は温泉もあるんやけど、火曜、木曜、土曜の夕方から4時間しか営業してへん、結構難易度が高い温泉なんよね。実は取材に行った日も営業予定日やったんやけど、この日は北山村の温泉を優先しようということで僕はパスしました。いつか入りたいな思うとんやけど、いつやるやろね。車はこのまんま県道34号を走るんやけど、途中でそれて三重県道738号上川伊里線に入ります。そして走るとすぐにまもなく北山村の玄関口七色ダムに到着します。七色ダムに到着しました。ここ七色ダムは低高約60メートル、低頂上部200.8メートルある重力式アーチダムです。で、この流れている川、新宮川水系北山川にかかっているダムでして、このダムの中心で和歌山県北山村と三重県熊野市で分かれてます。で、このダムができたのが1963年、着工で1965年完成っていうことで、ちょうど今年で還暦を迎えるダムになってます。で、今向かっている北山村なんですけど、この北山村の全集落がこのダムよりも下流、北山川沿いにあります。なんで、今から北山川をどんどん下っていって、各集落を巡っていきたいと思います。今日これからの予定を話します。今から北山村唯一のカフェ、参加っていうところ、山花ちゃいますよ。山花札幌のね、セイコマがあるところですね。あそこでお茶します。で、その後、小松集落という北山村の南の端っこにある集落で、謎トンネルがあるので、そこを見ていきたいと思います。その後、道の駅奥殿の山の宿という宿でチェックインします。で、そこからまだ晩ご飯まで時間があるので、その道の駅奥殿がある下大集落を散策して回ります。で、その後、お酒を飲んで温泉に入って寝ます。以上。ということで、今日一日北山村をいっぱい楽しんでいきます。それでは、レッツゴー。
短歌さんに到着しました。ここのお店はコーヒーとベーグルが美味しいお店なんですけれども、着いたんが15時半で閉店が16時っていうことやったんで、ベーグルは売り切れちゃってたんですよね。代わりに抹茶チーズケーキありますよっていうことやったんで注文しました。待ってる間窓から景色を眺めてたんですけれども、目の前が七色峡という峡谷なんですね。で、ものすごい絶景っていうわけではないんですけれども、入りや川の川の流れと川沿いにそびえ立つ山々でのどかな景色を楽しむことができました。注文した抹茶チーズケーキなんですけれども、抹茶のほのかな苦味とチーズケーキそのものの控えめな甘さが本当によく合いました。で、コーヒーも美味しくいただくことができました。後で運転しながら飲めるように紙コップでコーヒーをお願いしてたんですけれども、まあ正解やったなっていう感じです。で、サンカさんなんですけれども、今現在次のステップに向けて店舗営業休止中らしいです。なので、行かれる方は概要欄に載せております公式インスタグラムをチェックしてください。今出発した七色集落が北山村の最東端ならば、これから向かう小松集落は最西端、北山村を一気に東西横断していきます。今通過している集落は竹原集落といって、今回の訪問ではこの集落だけスルーしてしまうんで、ここで説明しちゃいます。遡ること鎌倉時代末期、ここに竹原八郎宗近という豪族が住んでいました。当時は銀行の乱が盛んだった時期で、竹原八郎宗近は鎌倉幕府倒幕に向けて奮闘していた森吉親王をこの場所にかくまいました。集落内には森吉親王と竹原八郎宗近の娘重子の間に生まれたつづれ王子を祀っている高須神社や、竹原八郎宗近が建立したと言われている東光寺、また左に流れてます北山川の対岸熊野市側には花尻神社という竹原八郎宗近の屋敷がそこにもあったんですね。その場所に建てられた神社があったりと、当時を忍ばせる史跡が点在しています。現在と違って当時は道もあまり整備されていなかったんで、鎌倉幕府から隠れて森吉親王をかくまうにはうってつけな場所やったんやろなって思います。それでは北山村について説明していきます。この村の面積は約48平方キロメートルで、これ結構小さくて札幌市中央区ぐらいのサイズ感になります。人口は今年始め時点では約382人程度でした。この村の名産は観光イカダと蛇腹という柑橘類になります。で、この観光イカダなんですけれども、実はこの村、古くから林業で栄えた村なんですね。で、この林業で伐採した木材イカダにして、北山川を下って和歌山県新宮まで運んできたんですよ。なので、明治時代に入って廃藩置県が行われた時に、新宮とのつながりの深さから、三重県や奈良県ではなく、和歌山県を希望し、現在の飛び地の自治体になりました。じゃあ、なぜ隣接する下流にある自治体、例えば十津川村の甲賀ですとか、十津川村竹東は和歌山県入りをその時しなかったのか、について語り出すと結構話は長くなっちゃいそうですし、調べるのに結構時間かかっちゃってるんで、またいつか別の機会で触れたいと思います。左に流れている北山川沿いに、小松、下大井、大沼、竹原、七色の5地域がありまして、これらの地域を結ぶようにして国道169号線が走っています。今回はこの各集落について触れていけたらなというふうに考えてます。過去他の YouTuber さんの動画も実は拝見させていただいたんですけれども、動画見てるとどうしてもね、もっと触れるとこあるやろとか、ここフリフリの回みたいなところがいっぱいあったんで、たくさんこの動画で説明していけたらなというふうに思います。それでは引き続きよろしくお願いします。この交差点を右に曲がれば奥泥道路ですが、今回左に曲がります。この細い道、実はかつての国道169号線なんですけど、この先に謎のトンネルと、この村を訪れた YouTuber みんなが言うトンネルがあります。謎と言われると一般車が通れないような廃墟のトンネルをイメージするんですけど、このトンネルは特に通行が制限されてるわけでもなく、ちゃんと整備がされてますんで、せっかくなので通ってみましょう。ここを曲がると、いよいよ謎のトンネルがスタート。このトンネルは上滝トンネルといって、2003年6月、北山村が大林組を発注して作られた村道上滝下滝線にある長さ461メートルのトンネルになります。このトンネルの特徴は何といっても出た先が行き止まりになっていること。しかもこの行き止まりの先、新しく道を伸ばす予定もありません。ではなぜこのトンネルができたのか。それは先に話した北山村の名物、観光いかだが鍵になっています。この観光いかだ下りは北山川の上流でスタートし、トンネルの入り口手前近くがゴールで約70分間下り続けます。このいかだ下り、一番の見どころは上滝と呼ばれていて、モストデンジャラスとも呼ばれています。文字通り一番危ないところですね。ただ、このトンネルができる前は、スタートからゴールまで緊急時、救急車などが駆けつけられる場所が全くありませんでした。そのため、上滝までで緊急事態が起きた時にすぐに駆けつけられる体制が必要だったので、このトンネルが作られました。実
実際にこのトンネル使用実績もちゃんとあるみたいなので作ってよかったねっていう感じですね。私が行った時の上滝はご覧の通りせせ上げという感じだったんですけど、イカラ下りをする時に合わせて上流の小森ダムを開放するそうなので、ダイナミックさを体感したい方はぜひイカラ下りに参加してください。それでは、さっきトンネルに入った時に曲がったところ、今度は直進してみましょう。この先には小松集落があります。小松集落は北山村の中でも辺境にあることで知られており、秘境中の秘境だと観光協会でも歌われています。実際北山村でも一番人口が少ない集落でして、1995年で9人、2015年で4人、2020年にいよいよ0人になってしまいました。ただし、公民館は今もきちんと整備されていたりと、まだちゃんと定期的に人の手が入っている集落でもあります。紀伊藩が編纂した紀伊食不土記によりますと、この集落の中には月光山曹洞宗善隆寺末少林寺というお寺があったそうなんですけれども、昭和51年に残念ながら廃院になってしまいました。かつては集落内に小松小学校もあり、そこには掘削したものの挫折した温泉給水器が今もあるそうなんですけれども、マダニが怖くて歩いてはいけませんでした。ということで小松集落を後にして今日の宿へ向かいます。と、その前に目の前に見る巨大人工物が気になったんで車を止めてよく見てみましょう。ここは国道169号線の奥泥道路1期と3期の境目になります。ちょうどこの交差点から西側が奥泥道路1期区間になりまして、和歌山県北山村小松から奈良県十津川村高架の区間が1996年に先行開通しました。実は奥泥道路1期が完成するまでは国道169号線この区間が車での通行ができない分断区間になってまして、北山村から和歌山県新宮方面へアクセスするには遠回りするしかありませんでした。そのため1983年に分断区間を解消する目的で建設が開始され、1996年までおよそ13年もの歳月を経てようやく完成しました。この区間元の道路は車が通れない山道で、両側から工事を進めるしかなかったんで、こんだけ時間かかったんやろなって感じです。で、元の道、山道はイカダ市の道と言われていて、新宮までイカダで木材を運んでいたイカダ市が徒歩で北山村へ帰る際に通った道と言われています。現在は近畿自然歩道として指定されており、今もなお歩いて通ることができます。一方で今建設中の3期については、和歌山県北山村小松から下大井、道の駅奥多摩近くまで建設中です。今見えている手前が3号橋で、奥に見えている北山川の対岸、三重県熊野市木和町側にあるトンネルが2号トンネルになります。この2号トンネル長さ1620メートルなんですけれども、2023年12月4日に貫通したんで、そろそろ完成が近いんちゃうんかなって思います。一方で手前にある3号橋は、橋長は237メートル、桁下高が約60メートルにもなる3景観連続高逆ローゼ橋になる予定でして、イカダ下り中見上げて美しく見える橋になるんちゃうんかなって思います。道の駅奥多摩に到着。この道の駅、温泉、デイリー山崎、レストラン、観光案内所、宿泊施設とかなり充実してまして、今日はこの宿泊施設、山の宿さんで一泊します。この宿泊施設、コテージスタイルになってまして、私が泊まった時は1泊11,350円で素泊まり墓地宿泊ができました。コテージなんで中は当然家族想定なんですけれども、何か悲しくて私は墓地で泊まってるのか夢の中が間違ってるとしか思えへん。コテージ内シャワーはついてないんですけど、施設内の奥泥温泉に入ることができます。奥泥温泉自体は営業が午後8時半までなんですけれども、宿泊客は午後10時半まで入浴することができます。ということで、まだまだ時間に余裕があるので、チェックインした後、この辺りを散策してみましょう。道の駅奥泥があるここは下大井集落といって、北山川の河岸段木にあるのが特徴です。ここには下大井遺跡があり、縄文時代から人が住んでいたことが分かっています。また、1972年8月発行の地学研究ナンバー23によると、一応、大技下大井内に戦時中稼働していた大正鉱山と、戦後少し稼働していた北山鉱山があり、大正はコバルト北山は銅が採掘されていたそうなんですけど、今はアクセスすら難しい状況になってます。国道169号線沿いには、住吉神社という神社があるんですけど、ここは北山川で活躍した
いかだしが水路の平安を祈るために建てたとかなんとか。取材に訪れたのが3月だったんですけど、見てください、この神社の周りの杉林。そもそも北山川の両側に杉林がびっしりあるんで、時すでに遅しな感じなんですけれども、私実はまだ花粉症じゃないんですけど、花粉症になるんやったらここかもな。村の名産蛇腹って花粉症に効くとかいう噂やけど、これってもしかして町ボンここも多いから、北山川を挟んで対岸の三重県熊野市木場町小森までは上泥橋という吊り橋がかかっています。この橋、長さ約173メートル、幅員2.5メートル、高さ約12メートルあるんですけれども、なんと重量制限が1トンなんですよ。私の車はトヨタのヤリスハイブリッド E4 なので 1.45 トンありまして、これやと重量制限オーバーしちゃうんですね。なので、グレーチングのスケスケ路面を、スマホを落とさないように慎重に歩いていきます。中央は県境になってまして、ここで反復横跳びをすれば不要不急な越境をいくらでもできちゃうんですけど、そんなバカなことをしたら絶対にスマホを真下の北山川へ落っことすのでやんないんですけれどもね。橋からは下流にある小森ダムでせき止められた北山川の静かな川面と両側にそびえ立つ山々で景色が非常に美しかったです。それにしてもなんで1トンまでの車しか走ってんような橋になったんでしょう。対岸の三重県と緊張状態にあっていつでも橋を落とせるようにということなんでしょうか。そんなわけなくって単純に交通量がそこまで見込めないんでこういう橋になったんちゃうかなと思うんですけどね。ということで、ぼちぼち夜になったので、酒飲んで飯食って風呂入って寝ます。ここ北山村には道の駅奥虎のレストランの他にもう一軒居酒屋があるそうなんですけれども、当時送迎サービスがあることを知らなくて断念しちゃいました。次来た時はあらかじめ電話で送迎予約していきたいところです。明日の予定なんですけど、まず目の前に流れている北山川をせき止めている小森ダムを見学に行きたいと思います。その後は北山村の中心集落である大沼へ足を運んで、最後今日スルーした小松から下及川の見どころをちょろっと見て村を出たいと思います。それではおやすみなさい。おはようございます。今日も快晴、これから小森ダムへ行ってきます。ダムまで上泥橋が使えたら 4.3km で着くんですけれども、使えないんで 2km 以上上流にある新大沼橋まで迂回し 9.1km 走ることになりました。実は北山川に架かる橋って上泥橋の下流に全然ないんですね。かつては上泥橋の下流 8.7km 小松集落から吊り橋小松橋があったんですけど、これは平成23年紀伊半島大水害で流されて以降復旧されていないんですよ。現在はその小松橋からさらに下流 6.5km のところに徒歩でのみ渡れる山彦橋、車でも渡れる橋となるとさらに山彦橋から 8.5km 以上下流、上泥橋から数えると約 24km も下流にある泥大橋までないんです。橋を渡るニーズがそこまであるんかって言われるとないような秘境区間なので、文句言わず頑張って迂回して走っていきたいと思います。小森ダムに到着。ここは低高34メートル、低頂上154メートルの小規模な重力式コンクリートダムです。定期的に観光が交流して観光床下りを支えています。今見ているところは妙高桜という熊野桜の名所でもあるんですが、時期が少し早すぎましたね。見たかったなぁ。小森ダムに来たのには実は他の理由もありまして、ダムカードというものを私集めてるんですね。で、昨日小森ダムを見れなかったもんで、カード配布場所の観光案内所で訪ねたところ、見れるスポットを座りカード先にいただいちゃったんで、必ず見ておきたかったんです。快晴で風もない綺麗な北山川とセットで、小森ダムを見られて本当に良かった。この後は大沼集落に立ち寄り、最後小森ダムを反対側から見て北山村訪問を終えたいと思います。もう少しお付き合いいただければです。大沼集落到着。右に見えたのは村役場、左手前が新宮警察署北山駐在所、その向かいが大沼郵便局になります。大沼集落は北山村の行政が集積した場所であり、人口も村内に一番多く155人が住んでます。村の名産蛇腹を使用した加工工場がかつてあったのもここですし、村唯一の小中学校があるのもここ大沼集落です。ここまで一通り北山村を見て回った感想になるんですけれども、
飛び地というアイデンティティ以外もたくさん見どころがある面白い村でした。今回シーズンオフだったこともあり、イカダ下りやラフティング体験ができなかったんですけど、それでも1泊2日充実して過ごすことができました。動画の途中であれだけ他の YouTuber が触れてへんところに触れるぞって言っておきながら、実は結構はしょっちゃってるんですよね。例えば事故ってご存知です？イカズチの滝って何？金福寺っていうお寺に残る約600年前の宝居隠塔って何？などなど。これは単に私の取材不足でもあるんですけど、北山村に見どころがたくさんあることも裏返しでもあるんじゃないかなって思うんです。まあそう思いたいし、思ってほしい。傲慢かな。この動画内でそういえば蛇腹についても全然解説できてないんですけど、これは単に私が蛇腹について十分な取材ができてへんからでもあります。今言ったいろんな謎について気になる方、私の動画を見て同じところに行ってみたくなった方、ぜひ北山村へ訪れてみてください。それではあと少し動画が続きます。最後までぜひよろしくお願いします。編集はこんな感じでよしと。はいはい、今行きます。何これ、ちょっと開けてみようか。あ、動画にしなきゃ。